はい、皆様おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が皆様とガーティックフォンで遊んでいきたいと思います。グッドモーニング、グッドアフタヌーン&グッドエブニングエブリワン。VTuber 羊アグラザビロンギングとスタジオみかん。I would like to play Gartic Phone with everyone. ということで、寝起きです。安定の寝起きですが、頑張っていきたいと思います。とにゃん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 。はやてさんおはようございます。おはようございます。グッモーニング。グッモーニング。ちょっと待って。コメントが薄いよ。なんで、最近何かアップデートが来てたから、いろいろ設定変わっちゃったのかな。そう。はあ。ちょっと待ってね。なんだこれ。バッジがついてる。こんにちは。ハローハロー。ハローハロー。ライブ配信をメンバー限定に切り替えるタイミングを設定。新しい機能が入った。YouTube さんに。ちょっと待ってね。グーグル先生、グーグル先生。オッケー。これ出て閉じる。あ、これだ。めん、よいしょ。ということで、ちょっと人が集まるまでね。雑談。どうでもいい。日常の雑談をちょっとしていきたいと思います。今日何書こうかなって考えてて、まあ最初はピカチュウでしょうって自分の中では思っているんだけど、二つ目以降がね、どうしようかなと思ってて、そうだ、水分補給しよう。寝起きだから水分補給大事。よし。ちょっと待って。ちょっと、いつもの感じだと笑い死んじゃうから、ちょっと、ラーフィング&クライングだから、ティッシュ持って。ちょっと待って。お電話。リアルお電話。ちょっと待ってね。
お待たせしました。お待たせしました。あ、カオスさん、江戸川さん、江戸川ハロ。ちょっとリアルコールがありまして。はい、それでは、羊さん、こんにちは、ハロハロ。江戸川さん、ハロハロ。エブリはハロハロ。ということで、パイナポーさん、パイナポーさん、パイナポーさん。コメント来るかな。早速ちょっとじゃあ、待って、みんな入ってる？入ってないよ。入ってないよ。ガーティックフォン入ってないよ。ちょっと待ってね。準備します。少々お待ちくださいね。さあ来い。いつもいい声で愛してる羊さん。パイさんいらっしゃい。今日はみんなで遊ぼうと思います。いらっしゃい。ちょっと待ってね。私があれか。ディスコードに入らないといけない。ちょっと寝起きで申し訳ないのですが。ディスコードはアップロード。あれ？ディスコードをアップロード。遅い。遅い。待って、もう一回リンク貼った方がいい？上の方にガーティックフォンのリンクを貼ってあるんですが。I posted Gartic phone link in Discord。開けない。回線頑張って。メキシコ頑張って。Come on baby everyone。ちょっと待ってね。とりあえず私がこっちに入ろうかな。ミュート。ハロー。ちょっと待ってね。こんにちは、てまりさんいないよ。スカルさん、ディスコードに入ってください。てまりさんとディスコードで YouTube の時みたいに楽しいお話がしたいです。リクエストをします。てまりさんまだ来てないです。スカルさんいらっしゃい。パナポさん、I would be happy if you could just say hello. にゃにゃストリーム。来てくれるかな。ちょっと待ってね。とりあえずちょっと13時50分ぐらいに一回ちょっとね、用事があるので、ちょっとだけ抜けますが、その時はみんなちょっと傑作を書いててもらおうかなと思っております。サンキュー。なんだかユノスさん、maybe sleeping かなどうかな。
カオスさん、ウェルカムハロー。あ、パイナップルさん、ウェルカムハロー。ありがとう。ありがとう。Thank you very much. Your greeting. Hello. あ、ハロー、カオスさん、ハロー、ハロー。How are you? All right. How have you been? Oh, nice, very nice. I just woke up. あれ、江戸川。あ、そっか。江戸川さん、江戸川さん、maybe, 停電。なんて言うんだろう。エレクトリックトラブルかな。パソコン再起動。待てるよ。もとちゃんいらっしゃい。もとちゃんになっちゃった。もとさんいらっしゃいませ。今日は皆さんでガーティックフォンで遊んでいきたいと思います。頑張れ、江戸川。ファイト、江戸川。動いた。ナイス、ベリーナイス。待ってるよ。I am waiting. We are waiting. パイナップルさん、ガチックフォン。カモン。待て。待つ。オッケー。大丈夫。ゆっくりね。スローリー。何の話してたっけ。書きたいものどうしようかっていう話だね。まずファーストピカチュウ。これはもういつもの流れで。ヒーロン、パイナップルさん、ウェルカムハロー。あと江戸川。Yesterday my microphone is broken. Oh no. Oh no. I am very sad. すん。Singing microphone. I using that microphone of singing time, but that microphone is broken. シャン。これかな？こないかな？どっちかな？江戸川さんは今、再起動。パソコン、PC。江戸川さんズコンピューター。江戸川さんズコンピューター is restarting now. Please little wait.
動くかな。ちゃんと動くかな。なんかボイスチャンネルにカウントダウン、これ。カウントアップ。出てる。なんだこれ。初めて見た。これかな？これかな？まだかな？まだかな？ちょっと準備しておきましょう。よいしょ。これを小さくして、これも小さくして。スティーブさん、ウェルカムハロー。How are you? How are you? ダメ、なんてこと。江戸川が、ファイト。リベンジ。プリーズリベンジ。じゃあ、ちょっと待ってね。江戸川さんが、このまで、みんなで、いつもの、ピカチュウを描きましょう。江戸川さん、頑張って。everyone, let's all draw the usual. ピカチュウ until 江戸川さん arrive って。こっちにも貼っとこう。オッケーかな。来れるといいんだけど。ピカチュウ。せめて江戸川さんがボイスチャンネルに入ってくれれば。ピカチュウドローイングオッケー？ピカチュウ。オッケー。サンキューベリーマン。パイナップルさん&スティーブさんオッケー？オッケー。スティーブさんいいかな？オッケーかな？オッケーだと信じるよ。信じるよ。よし。じゃあ、レッツスタート。待って、江戸川さんがなんか言ってる。はまったそう。江戸川がボイスチャンネルかも。ボイスチャンネルはいけるのかな？
感謝さん、感謝さん。OK。始めるよ。スタート。あれ、ダメなんだ。ダメなんだ、ディスコード。あ、オーバーライン、オーバーライン。ね。なんでなのなんでなの。江戸川さん頑張って、頑張って。こんにちは、エピックボーイさん、ウェルカムハロー、How are you? Today is playing Gartic Phone. Now. Oh. ナイス、サンキューベリーマッチ。もうどうしようかな。丸にしよう。ウェイト。にゃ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 。まだ大丈夫。まだ大丈夫。
だこれは。なんだなんだなんだ一体なんだ。ちょっと待って。難しい。難しい。三つベリディオカルト。違うな。あれピカチュウ。どうしようかな。なぜ一体なぜ。これを書いておけば多分大丈夫でしょ。あとあれか。もうこれ以上書くところがない。これはどうしようかな。
れってなんだろう。これなんだろうな。これなんだろうな。何にしようかな、これ。何すればいいんだろう。何しよう、これ。迷うな。間違えた。切れちゃおうかな。いつもいつでもうまくいくなんて保証はどこにもないけど、いつでもいつも本気で生きてるこいつたちがいる。こんにちは、ふらり立ち会いました。ことたかさんいらっしゃいませ。今日は一体何をお召し上がりなのでしょうか。私は今楽曲本で遊んでおります。乗り忘れてる。こっちも乗り忘れ。ここ乗り忘れてる。色が違うんだけど、もうちょっと薄いのかな。もうダメだ。やめておこう。大人中とら赤身の3種のマグロ丼作りながらお速100カップで、美味しそう。いつも通りかわいい。ありがとうございます。キラキラさせていただきます。最近出ないんだ。キラキラ。せーの。キラキラ、キラキラ。ありがとうございます。おっと。そうこうしてる間に終わってしまう。終わってしまう。最後影つけたかったのに、シャドウつけたかったのに。よし、それではマイピカチュウからいきます。ピカチュウ、ノーマルピカチュウ。今週ポ目お寿司さんいらっしゃい
違うポケモンになった気がするな。Help me. Why? Why help me? フィジカル強いな、これ。きっとそう強いね。ベリーストロングピカチュウ。ピカチュウ。なんかあれだな。水タイプ。水タイプ。ウォータータイプ。入ってる気がするな。少しだけ。なんか、ニョロモとかそっち系の仲間がいる。電気水ネズミになった。保存待ってね。パイナップルさんにお願いしようかな。パイナップルさん。保存をよろしくお願いします。Please saving illustration よろしくお願いいたします。江戸ガガがいないからね。OK。サンキューベリーマッチ。よし。NEXT、カオスさんズピカチュウ。かわいい。ピカチュウ、ベリーキュート。キュートピカチュウ。何食べてんの何を食べてるのファツ。ピカチュウからピカチュウが生まれた。ピカチュウボーン。イラストは保存しておきます。ありがとう。サンキューベリーマッチ。ファツイティング。たい焼きなんだろう食べてるの。ポケモン、ピカチュウ、そうピカチュウだね。下から出てるピカチュウ。モンスターボールからピカチュウが生まれている。それを眺めながらたい焼きを食べるピカチュウ。ベリーキュート。ベリーキュート。なんか食べてる。イーティングピカチュウ。ナイス。よし。ネクスト、パイナップルサンドピカチュウ。ピカチュウ。細い、ちょっと。細い。very thin。細い。なんて言えばいい。細い買い物している。ショッピングピカチュウ。なんかいるな。アンノーンがいる。別のアナザーポケモン。Hello? ハロー、江戸川、いらっしゃい。生き返った。できません。結局。できません。あらま。どうしたんだろう。スマホから。どうしたんだ。インターネット会社がね、なんて言えばいい。詐欺者ですね。詐欺だらけ。詐欺。そう。クソサービスですよ。大嫌い。なぜまあ。
残念。うるさいよね。もう、ここ。ピカチュウ、じゃあピカチュウ眺めながらちょっとお話ししましょう。いや、スマホからやってみます。そっか、スマホからもできるんだ。誰か入ってきた。誰お名前がわからない。どなたかしわからな。ネクスト。あれかな、江戸川さんかな。スティーブさん、ピカチュウ。ピカチュウ。ダイナソーピカチュウ。お母さん、ベリーナイス、イエス。ピカチュウ。新しいニュータイプだよ。ニュータイプポケモンだよ。フィーって言ってるけど。フィー。いや、でも、エレクトリックタイプだから。オッケー。ベリーナイス。ピカチュウ。普通のノーマルピカチュウがなかなか出てこないね。バランスはベリーグッドなんだけど。よし。ネクストじゃないな。次のターン。ネクストターン。ニックネーム816さんはどなたかしら。816さんはどなたでしょうか。Who is the person is the nickname 816? どなたガガさんの夜明けと風が強いんだよ。そうね、いいです。何あれじゃない？何これ？扇風機じゃない？扇風機。今週ぽめ、ゆのささんいらっしゃい。イエス、パイナップルさんイエス。ガーティックフォン、そう、シフォンさんいらっしゃい。カモンベイビーエプリバン。ディスコードのゲームチャンネルのところから入ってこられますので、いらっしゃい。今週ぽめ、コソモスいらっしゃい。今一回ね、始めたところ。どなたか私を探していた？はやてさんがユノスさん、いつも多分参加されてるからユノスさんが。ユノスさんどこって。はやてさん、ユノスさん、いいんだよ。来たよ。Come here, ユノスさん。Come here. あれ？スティーブさん。ダイナソー。イエス、ダイナソー。今日は幼稚園からまた空いてる日で、ガティックフォンあったら参加しようかな。では、あらま、シフォンさん。残念。
承知いたしました。またぜひ遊びに来てくださいね。お出かけ行ってらっしゃいませ。残念ね。残念ね。残念ね。本当に残念。大人数でやった方が楽しいんだけどね。あ、なるほど。PC 起動するの5分くらい時間かかるけど大丈夫かな。大丈夫。全然大丈夫だよ。うん。ネクスト何書こうかな。そしてこの方はどなたかしら。僕ですね。あと、給料が僕です。あ、そうなの？このニックネーム816、816、江戸川がそうね、多分。多分。そうしたら、そう。何書こうかな。何か書きたいものはありますか？いいですね。ピカチュウはどうでしょうか？もう一回ピカチュウ、あ、そうね。いいよ。ピカチュウも、ワンモアピカチュウで OK ならね、エブリワンが。ちょっと待ってね。一回聞いてみる。Is there anything you want to draw? なければ、もう一度。ピカチュウです。If not, it's Pikachu again. 甘くぶる。にゃにゃにゃ。江戸川が。何でしょう？生きてる。生きています。聞こえてますか？聞こえてるはず。あ、僕はここにいます。あ、ユノスさん、ヘロー。はよー。ででんでんででん。I'm here. ででんでんででん。ででんでんででん。ユノスさんが入室できるのかな？今、パソコン起動中です。少しお待ちください。はい。ありがとうございます。で、ネクストピカチュウアゲインね。OK です。OK。ピカチュウあげ何でもいいです。OK、カオスさん。ネクスト、ピカチュウアゲイン。プリーズリトルウェイト。ユノスさんが入って、来られるまで、ちょっと、ほんの少々、いいよ。リトルタイムお待ちください。Sorry, please wait a minute. まあ、メキシコ多分暑いんだろうな。あ、いや、そうですね。まあ、涼しい夜ですね。45度、涼しい夜。45度？ 45？ そうです。
イメージを送ります。イメージ。涼しい。確かに、と上のところ江戸川さんに書いています。江戸川さん消えちゃったよ。なぜ？なぜなぜアプリから、もう一度書いてきます。ちょっと待って。はい。ナース。あ、40って書いてある。40、わすごいな。お。暑いね。ベリーホットだね。ちょっと私も扇風機つけるんで、借りたらすいません。全然大丈夫。蒸し暑くて、雨が降ってて。ああ、そうだね。今日は雨だね。ジャパンイズレイニー。昨日の夜もね、結構ひどかったですからね、雨。ああ、だ。まあ、よいしょ雨だけならいいんだけど。雷なくてよかった。リンクが、ちょっと待ってくださいね。汗吹いてる。にゃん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 って言ってる。にゃんにゃんにゃんって言ってるよ。あ、これか。よいしょ。スティーブさんがにゃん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 って言ってるよ。今すぐ帰ります。はい。コシプめこそもそまるちゃんいらっしゃい。まるちゃん。まるちゃん。あ、江戸今、川広告見てるところです。はい。帰りました。今度は江戸川で入ってきたんで。あ、ゆのささんいらっしゃい。よしいけましたかね。はい。イエスドローイン。OK です。では、久々だな。そうだね、久々だね。よし、それでは。そうね。ピカチュウね、ピカチュウ。Of course. ノーマルピカチュウ。ノーマルスタンダードピカチュウね。よし。私が2人いるんです。パイナップルさん2人。何？どこ？江戸川がズアイコン。あ、そういうこと。そういうことか。適当なアイコンでしたからね。It's very funny. No problem. OK. よし。では、ね。レディー、ゴー。まあ、よし。いける。何これ？ピカチュウだよ。まだ最初。ちょっと。いや、使い方が。もうこれ。スマホだから使い方が変でした。だがもう解決した。パス。そうね。
あえあ、久々に書くからなるほど結構ピカチュウ忘れてるな。色しか覚えてない。ピカチュウ。にゃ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 。にゃにゃにゃ。にゃにゃにゃ。わお。ちょっとあれだね。これは必要だね。ピカチュウ。ドゥルルルン。トゥルルルン。トゥルルルン。何今、あれ江戸ガガが言わなかった。トゥルルルン。トゥルルルン。いや、いや、ちょっと、サイトがなくなりました。だからもう戻りました。戻りました。多分。ああ、よかったよかった。戻ってこられた。もううんざりだよ。もううんざりだよ。うんざりだよ。あ、にゃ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 。オッケー。ちょっと待って。なんだなんだこれは。なんだこれは。どうすればいいんだ。なるほど。名作の予感。トゥルルルン、トゥルルルン。トゥルルルントゥルルルン。テテンテンテテン。間違えた。テンテンテテン。
これ求めてない。求めてない。求めてない。そうそもっと刺激的なピカチュウがいいのかい。じゃあ、機能、ある機能が求め、あることは求めてない。こちらの話です。あ、なるほど。難しい。でれれれよし。間に合わないぞ。間に合わないぞ。そんなことない。小さ間に合わない。間に合わない。頑張れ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 。頑張れ、頑張れ。頑張れ頑張れ。ああ。なーに。なーに。なーに。ちょっともう、どういうことなの？どういうことなの？どういうことなのこれは。これはちょっとユノスさんに謝らなければいけないかもしれない。何ですか？どういうことは？ちょっと謝らなければならないかもしれない。なんだピカチュウどこ行ったピカチュウどこ行った？心の中にいますよ。ピカチュウ。いつまでも。いつまでも。いつでも。
難しいな。せめてそうだな。違うな。何？もしもし、あ、ミゲルさん、ガムハロー。もしもし、もしもしもし。待って、ミゲルさん、さっきコメントくれてなかったっけ？おー。あ、違うね、違うね。ミゲルさん、コメントが、そうなんだよ。最近 YouTube さんコメント弾いちゃうんだよね。いらっしゃい、ウェルカムハロー。ソーリー、YouTube さんコメント、なんて言うんだろう。表示してくれない。なんて言うの。すごい、バグ。YouTube バグ。Your comment notあれも見えない。おー。見えない。なぜ？ひつぎさんいますか？いるよ。普通に話してるよ。あはは。あ、終わった。終わった。終わってしまった。ちょっと待ってね。どうか許してくださいね。どうか許してください。懺悔。もう懺悔自白したということは何かとんでもないものを書いたんですね。そうかな。逆に、スマホの画面を書いてるのは難しい。ああ、なるほど。ちょっと待ってね。これで、ちょっと待ってね。YouTube さんのバグについてちょっと。はい。それでは、マイピカチュウからいきます。はい。ピカチュウ。イェーイ。どこに行ったんですか、ピカチュウは。まさかこの効果と。何それ。パイナップルさん。ピカチュウ。やっぱ。パイナップルさんが、エアプレインが好きですね。パイナップルさん一番下の飛行機書いてる。飛行機上手だな。ねえ、戦闘機。パパ。
偽物名みたいな感じだ。エネミパイナップ本物が乗ってるから、この飛行機の中に。ル。ダミー。だだだだだだだ。ネクスト、カオスサンドフィカチかわいい。ュ。どんどん変わっていくよ。なるほど。おお、カオスさんが上手くなったですね、最近。おー。なんか乗ってる、乗り物。謎のコースさん確かに上手になってる。どんどんグッとなってる。ベリーグッド。ピカチュウ、どこ行った？尻尾書かれてるけど。黄色と耳があるってことしか。まあ、ピカチュウか。ピカチュウ。知らない人が見たらこれピカチュウって言ってくれるかな？だいぶ怪しいですよ。あの色が、どんな色でしたっけ？イエロー。黄色黄色がだから、まあ大体ピカチュウですね。黄色なので。黄色と赤と、まあ耳ついてるし、ピカチュウだよ。ね、大丈夫だよ。わかるだと思います。ただ乗り物に乗ってるからな、どうかな。あ、でも尻尾で分かってくれるかな。本当だ、尻尾はちょっと書いてある。ちょっと書いてあるの。ナイスドローイング。よし。ネクスト。パイナップルさんとピカチュウ。コイキング。金だ。金のコイキングだ。コイキングだ。ちょっと。何？ちょっと。見えないんだけど。見せるよ。いる。何？スンスンして見えない。スンスンしてるけど。おお、なるほど。下のところは僕の。スンスン。はやおさん何してるんですか？何してるんですか、はやお先生。女装しちゃった。コスプレして。これはピカチュウと通じる。まあ、ギリ通じる。尻尾があるから。尻尾があるから。頭はもう魚だけど。小田先生の玉ですね。これはあれだよ。コイキング。ジャパニーズネームコイキング。お、確かに。別のポケモンですね。スンスン。どうだろうね。これもまた引っ張られそうだね。まるちゃんがびっくりしてる。よし。ネクスト、スティーブさんのピカチュウ。あ、ピカチュウかわいい。かわいい。キュー。あー、恐ろしいものが。またモンスターが生まれてしまった。なぜトルソーからモンスターだよ。頭、ファーストベリーキュートな。下は何？牛と馬と何？あ、ヤギです。おお。
なんだケルベロス的な。まあ見てないね、下のところ。見てない。そうです、まだ、ググルしてない。ああ。very artistic アーティスティック不思議だね。不思議なものが生まれてしまった。なんだろう、神聖なものなのかな、これは。羽生えてるし。一番上可愛いんだけどな。これ可愛い。ベリーキュート、ベリーキュート。おー、もう見ていました。ちょっと、何見て。見て。これは、聖書に出てくるやつじゃないですか、これ。なんだろう。聖書に出てきそうだね、確かに。聖書もしくはエジプトの壁画にありそう。おー、そう、確かにね。いやー、キュートミステリアスだよね。そうね。すごい。すごいものが生まれてしまった。うまいんだよな。うまいんだよな。恐ろしい。恐ろしい。危ない危ない。よし。ネクスト、江戸川ガーズピカチュウ。あれ普通だ。案外普通。おー、なんとなく、どんなことでしたっけ？いける。おー。まだ下のところは見てない。何いい感じになっちゃった。なってるか？おー、もう見ていました。もう出てしまいました。すごいね。なんだろうって思ったらそういうね。なるほどね。強そうですね。神々しいよ。神々しいよ。なあ。菩薩。菩薩神だよ。ゴトピカチュウ。装いはシンプルだけど。ゴトピカチュウ。なんか、今日すごいな。いろいろ出てくるな。2回目の。そうね。そうなんだよ。足をね、鳥にしちゃったから、ごめんね、ユノスさんって思いながら書いた。全然問題ないですよ。足は大丈夫。こっちの方がカオスでいいじゃないですか。いやー、恐ろしい。でもなんで私だって分かったんですか？違う。ごめんね、ユノスさんって。違う。鳥の一部を書いてしまったから。そういうことですか。そう大丈夫です。ね、大丈夫。私にはもうこれは、なんだろう、鳥にしか見えなかったんで、つながりが。よし。じゃあ、ラスト、ユノスさんのピカチュウ。大丈夫かな？はい、もちろんです。おー、リベンジ。芸術的ですね。リベンジ？前のリベンジ。リベンジです。おー、誰でしたっけ？誰？私もちょっとわかんないですね、誰か。タモ
タモさんじゃないよね。違いますよ。ヒノスさんと羊さんがまた傑作を作り上げました。のもっともっとベリーもわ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 ファンにイラストレーションあるから。いやいや、なんかいい感じになっちゃった。いそうだもん、こういうの。シューって去っていくんでしょ、ここから。よーよー、チェケラ、よーよーよーって言いながら。救急車みたいに、ピューって。もしくは戦いを挑んでくるよね。この状態で。野生のピカチュウが草むらから飛び出してきた。ありそうだな、本当に。ラップバトル始めるんだ。ただのバトルじゃなくて、スタンダードバトルじゃなくて、ラップバトル。ラッパーだね。ラッパーピカチュウ。よーよー。チェケチェケ。チェケラ、チェケラ、よーよー、チェケラ、チェケラ。羊さん、こんにちはだよ。シャワーさんいらっしゃいませ。仕事ゆえご挨拶と高評価ポチで失礼するよって。シャワーさんありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ。チェケラ、チェケラ、よーよー、頑張ってくださいよ。はあ、面白い。読みにくい絵だ。おう。まあ、ピカチュウだよ。大丈夫だよ。みんなピカチュウ分かってくれるこれは。よし。ネクスト。ネクスト。どうしよう。どうしよう。何書きたい？羊書こうか。羊？羊？そう、羊。どの羊？喋っている、ピンクの着物を着せている、なんか、クリーム色の髪の羊。私みー。まあ、レベル高いですね。書けるかな？みんながいいならいいけど。もう大丈夫ですよ。他の方。パイナップルさん、スティーブさん、カオスさん。ネクスト。It's fine to draw 羊。みオッケー？オッケー。オッケーかな？パイナップルさんはイエス、グッド。カオスさんもグッドって言ってます。あ、ほんと？おー、ナイス。私には見えない。私には見えないところに。あれか。チャットの方なのか。多分そうです。じゃあ、そういえば、名字があるですね、羊さん。ないよ。いや、あるですよ。羊 ASMR。ないよ。ASMR。あGoogle に検索すれば羊さんが出てくる。出てこない。出てくるですよ。出てくる。そうです。羊 ASMR の名前ですね。難しい。よし、じゃあ、スティーブさんいいかな？
イカとかとタコですよ。次は私を書いてください。命令だよ。Please draw me next. よし。いくよ。いくよ。ちょっと待って。ちょっと待ってね。難しいんだよ。ちょっと私の自分の姿忘れちゃった。自分の姿を忘れてしまった。よし、行きましょう。てん。は難しいな。時間ないと思うね。そうね、羊さん。嫌だ。そうです。いや難しいってこれ。色までつけられないかもしれないな、これ。いや、そんなことはない。いや、つけられないって、絶対。私はつけられない気がする。いや、そんなことはないですよ。いや時間ないもの。だからきついさん、ドラえもんみたいに記憶で変えるのですよ。記憶で。いや、そうですね。まずは一つのクロワッサン。クロワッサン。次には二つのクロワッサン。No, it's super the honey. みんな毛玉忘れないでね、毛玉。そう、毛玉ちゃんにも書かなきゃ。毛玉が心の中にいます。わかった、書かない。毛玉はいなかったんだ。毛玉なんていなかったんだ。難しいんだよね。
っぱり。やっぱり Lisa, 間 no に合わな sorry. い。私は間に合わない。もうダメだ、もうダメだ。これ間に合わない。あったちちちちち。あててててててて。いや、なんでもないです。すごい気になるんだけど今。あたたたたたたた。やっぱ間に合わないなこれ。目が死んでる。まあね、目が死んで、まあそれは普通ので、よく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 。まあ、ちょっとね、難しい、難しい。きつい、僕の心の中でのきついが、まあ、多分ああいう目ですね。おー、これはなんだ？何これ。これは多分カウスさんの仕業だね、これ。カウスさん。これはなんだ？私はこれにしか会えないぞ。いや、足でしょ。これに、そうだ。もう解決したのです。解決。私が天才ですね、僕様。よし、弱気に。お。今の。いやー、さすがだね、さすが私。さすが私。一体何を書いたんだ？さすがですよ。着物がな。帯どうなってるんだっけ？あんまり全体像見せてないからね。あ、そっか。なんか、ケーブルみたいになってるのか。そう。もしやこれはあれなのか。何？いや今もしかしてこっちを書いたのかって思う。おー、ナイス。で、このところで黄色だね。黄色だね。そうです。まだ時間がある。あれ、消えちゃった。やめて。やめて。時間がない。だが僕ら様、早いだからね。
やめて。なんかよし。と、難しい。ちょっと、色塗りが間に合わない。帽子のところが難しいですね。帽子帽子。やっぱり、あ、やばいやばいやばい。帽子が難しい。よし。僕はひどい男だ。何書いたの？なんでもないけど。なんかいるんだけど、何？こんな絵あったっけ、私。これはもう、これにしかないね。なんだこれ。私もわからない。なんじゃこりゃ。私だよね。これにしか見えないんだけど、どうすればいいの？どうすればいいの？これは何なんだ？一体何なんだ？誰かいなくなった。江戸川あ、いないっぽいですね。いなくなっちゃったかな。江戸川がどこへ？一体どこへ？しまった。ちょっと。はい、ザクさんいるかも。ハロー。いらっしゃい。さすがに出てしまったのか。ガティクフォン、now。ハンドサムピカチュウな。ちょっと待って。聞こえますか？聞こえるよ。はい、聞こえてるよ。何かあったからちょっと出てしまいました。ガティフォンからだが、
絵が最後まで描きましたので、問題ない。はーい。多分。ちょっとエブリワン、ちょっと私5分ぐらい、このタイミングでちょっと離席させていただきます。いいよ。なのでちょっと次は傑作を書きたいと思いますので、ちょっとお題を考えておいてくださいませ。ちょっとよろしくお願いいたします。はいらっしゃいませ。お今、まだ始まってないね。今フィニッシュしました。あとはせっかくだから、そうそう。羊ちゃんを待ちましょう。ユノスさんお元気ですか？ Yes, I'm fine. もう大丈夫でした？あのこと。wait. いや、まあ、後で。別のところで言ってください。僕の間違いでした。ここに聞くには。OK。じゃあ、後で送ります。後で。OK。ごめんなさい。大丈夫。No problem。ザックさん、いたの？あれ？今もいらっしゃるのかな？ザックさん、まあ、いるはずですね。I'm at work. Oh, good luck. おお、さすがですね。大人だね。書いてみます。はい。
入れない。めんどくさい。あら、もうやだ。お、なんかできた。なぜだ。入れない？まあ、入れない。僕のインターネットのせいですね。ああ、インターネットか。そうそう。お待たせしました。ザックさん。あザックさん is coming. ザックさん Oh, nice. I'm at work. Oh no. Can you guys draw me? No. Me. ハロザク、ハロカス。ハロハロ。あ、ハロハロてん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 。よし、よし、では、お待たせしました。私書いてたんだよね。そうです。ねそう羊ちゃんを描いてました。そうだよね。ちゃんと書いてくれてるのか、ちょっと心配なんですけど。可愛く描いたので、ご安心くおださい。僕はやっと入ったのです。あれまたに。江戸川ゲーム。よし。今度はパソコンから書いたのです。あ、よかった、入れた。よし。じゃあ、見ていきましょう。ティン。ほらね。おお、さすがに、羊さんが半端ないな。時間足りなかった。なんか持ってる。なんか持ってる。お肉を持たせようと思ったんだけど、うまくいかなかった。なんかそれは、あ、でも、いいよ、いいよ。まあ、いい感じ、いい感じ。やっぱお顔が可愛いいいとね。感じだね。やっぱりね、羊さんが一番天才ですね。なんでいちごタルトじゃないんだ。確かにいちごタルトにすればよかった。ナイス、ナイスドローイング。こう見ると五平餅。茶色。お肉だ。何の味ですか？何の味？お肉。ラム肉です、ラム肉。ともぐい。まさかのとジンもぐい。ギスカン。よし。ネクスト、カオスさん。あどうかな？どうかな？ね、そうだよね。毛玉になるよね、やっぱりね。毛玉。ね。もふもふ。こっちかって思って。さすがに。トリケラかっこいい。トリケラトプスになってしまった。なぜ？もふもふ、毛玉、まあ毛玉だからまあまあ。よしよしよし。ナイス。トリケラトプス。ナイス。うまいな。うまいな。相変わらず。よし。ネクスト。パイナップルさん。パイナップルさん。それはヤギ。ヤギ。グッドグッド。No, no, no. かわいい。I am sheep. I am sheep. Not goat. まさにアメリカ人です。数字はする。残念ながら。ダイナソー。
ちょっと悪魔の中に出てくるやつじゃないか。確かに。確かに、確かに。似てる。うまい。うまいすぎる。うまいすぎる。ベリーグッド、ベリーグッド。イラストレーション。ナイスドローイング。は。ナイス、ナイス。次、スティーブさん。私。みんなからはこう見えてるってことなのかな。スタンダードシップ。ちょっと待って、かわいい、なんとなく。ちょっと足でした。もう獣だよ、これは。アニマルだよ。ケンタウルスだね。顔だけは人なんだけどね。あれ、獣どこ行った？顔だけです。獣どこ行った？あれまあ一応なんか下駄っぽいもの？下駄かな？なんか入ってるからいいか、草履。ルフィ No,ルフィ No,ルフィ It's me よし、ネクストこれ江戸川さんに行くのかな？そうそう。行くんだ。メかわいい。ガネ描いかて。わいい。スマホの画面ですからな。あまり、細かいところが書いてないでした。チェケラ。すごい奇跡的に上と下で。そうですね。せっかくでおかわいいでしたのに。さっきのピカチュウのとこに合わせたい。この毛玉。これユノスさんだ。私です。うまい。チェケラ。ちょっと手が3本あるのが気になるけど。そういえば、これはちょっとワンピースキャラが似てない。最初に出てくるウソブのサガに。しついでした、確かに。あ、そうでもまあ。そう、ちょっと似ている。スタイリッシュ。フォーアーム。スタイリッシュ。確かに。イエス。ミステリアスだよ。毛玉いい味出してるな。ナイスドローイング。ネクスト、あれイノスさんの私。やっぱりね。のキュ何？どういうこれ AI に出したやつですね。AI イラストっぽいですね、これ。そうかな私もこの黄色がわからなくて。フレードマンキー、yes。黄色はランプなんだね。なるほど。アラジン。アラジンの黄色だったのか。ランプの色だったんだ。私はもう黄色イコールピカチュウになっちゃって。やだよ、怖いよ。獣は着てるけど、これはつながらないでしょ。私まで。
いや、でも、角生えて、ピンク色の着物着てるから、もうこれは羊ちゃんですよ。まあ、つながらない方がいいだと思いますけどね。No, no. ほら、鼻の飾りもつけてるし、歌ってるし。歌ってるし。歌ってるから。ウィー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 ドキュー。いや、そんなに歌えないぞ。フレディ・マーキュリーは。クイーンは。オーマイゴッドって言ってるし。オーマイゴッド。Oh my god. 江戸がうまい感じにしといたから。何そうね。お前天才次、やっぱり。何あのランプが強そうですね、あのランプ。フレディ・マーキュリーを召喚するんで。Can I そうそう play on すごい。スマートフォン？スマートフォンからできるのって言ってる？そうですよ。僕はそこからやって、もう、そうそう。たくさんイエスだってイエス。うん。まあ、スタイル、スタイルスペンを使ったんだけどね。だが、普通のスタイルスペン、特別なことではない。うんどこでもあるスタイルスペン。普通のペンで使える。How do I join? だって。何どうやって参加するのかってことですか。リンクをあ貼ってあげましょうか。ザクさん。誰が質問しているんですか、それ。ザクさん。ザックさんうん。ザックさん、you need to enter in the link that Hitsui sent in the channel of gaming. After that, you could draw in the screen of the smartphone. It's a little bit awkward, but it works. OK。Yes. あれでもザクさんお仕事中じゃないの？いや。まあ、お仕事中でもね。お仕事中でもね。パイナップルさん、サンキューベリーも、いや、ここだよって。ここだよ。ザックさんが、飛行機のパイロットがだったらファイル。今、危ない。電仕事する代わりに、きついさんのゲーム参加すると。ベリーデンジャラスだよ、それは。まあ、エンジニアの方だから。できるのかな？来るのかな？ジョイン？たくさんジョイン？いや、ダクさん入った。今週部初見です。まとまり屋さんいらっしゃいませ。放牧系 VTuber の羊と申します。今日は皆さんでガーティックフォンで遊んでおります。いつもはお絵かきライブ配信やゲーム動画の投稿をしております。ぜひ仲良くしていただけますと嬉しいです。あれ待って。あれザックさん。ウェルカム、ハロー。But you are working now. どうなんだろう。とりあえず傑作でちょっと時間稼ぎ。なるほどね。ワーキンじゃない、ワーキです。ワーク。なんでもないです。何でもないです。何書こうかな、みんな考えた？すみませんが、ちょっと私は作業があるので、一旦ここでガーティック4は抜けます。わかりました。またね、ゆなさん。ありがとうございました。ありがとう。ありがとう。
楽しんでね。はーい。またね。パ。ひついさんにも書きますか傑作。書くよ。みんなで書くよ。おー、ナイス、ナイス。何書くかな。まだ決まってないのですか？私はまだ今、決めてないんだよね。みんな決めた？みんな決めた？まあ、決めてないだが、僕の頭が、僕の頭がクソだらけだから変なことを簡単に出せるのです。まあ、やってみよう。エブリはフリーダムドローイングね、今度。ネクスト。あ、ザックさん。おいの。あれ何？どこで？どっか行っちゃった。ザックさんどっか行っちゃった。小さーザ・ワールド。あれいいのかな。あれれれれあれれあれれザクさん。多分今、お百姓に怒られてしまいました。置いてね、なぜがマコが見てるんだよってね。来た。あ、来た。じゃあちょっと。一人一枚で、フリーダムドローイング、なんて言うんだろう、遊び方を説明できますか、江戸川さん。いいよ。Hello guys. Next, we will draw a canvas that is only ちょっと待って。今ちょっと。We will draw a canvas by ourselves. This canvas is not drawing by the collaboration of other people. It's or drawing. Only a one person drawing. You can there is not limit time, and you can draw whatever you want. Just don't draw anything inappropriate, please, and have fun. Thank you. やってみたんだ。ありがとう。よし。何書こうかな。まだ決まってないんだよね。もういいか。やってみよう。よし。傑作。甘いイエスだよ。ザックさんインナウ。はい、始めろそう。ナイス。ナイス。この前はカイジを書いたからな。そうね。
やインビジュアルインディビジュアル個人イエスインディビジュアルドローイングさすがやっぱり。いや、ひついさんどうぞ。ひついさんからどうぞ。いや、さすがに、書きやすいですね、パソコンの方で。アンダースタンデープヨグデートプニャニャニャ。パソコンのマイクの話素晴らしい発音をサンキューベリーマッチ。マイクね、壊れたんだよ。そう。まだひついさんの声が、すごいすぎるだからね、マイクが壊れてしまった。すごすぎる。デスボイスってこと？デスボイス。そう。私の声はデスボイス。似てないな、これは多分似ないな。初めて書くと大体似ないんだよ。ざわ。不良の音が書いてしまいました。不良。何を書いたんだ？一体何を書いたんだ？誰？早尾先生書いたの？さあな。そうだろ。ちょっと待って。違うわ、耳先書かない。時代とともに絵柄は変わるんだよな、これな。ますか、ひついさん。いるよ。いやでもイノスさんは作業して偉いね。そうね。私も作業しなきゃいけないんだけど、
たまにはちょっとね、最近作業ばっかりだったから、気分転換。そうね。たまには、楽しいことをやらないとダメのに。そうよ。見てない。国民的小学生かよくお分かりで、私のこの初めて書いてるんですけど、難しいね、このなんて言うんだろう、バランス難しい。なんかありえないバランスしててちょっと難しい、ね、よく見ると後からのお楽しみ。ねえねえ、動かしたい。もうちょっと下にしたかった。変なところから書き始めちゃったからさ、トレードマークがさ、トレードマークが書けなくなってしまった。なんでこの子はいつもこの格好をしているんだろう。目がないでしょ。他の服がない。服がないのもちょっと問題だと思うけど、買ってあげなさいよ。他の服着てる？着てたっけ？着てるか。水さんが書いたことが見てないのですが、多分ナルトはね。ナルト。まあ、ナルトがそうでしょ。なんか、コラクソヒロセン、なぜナルトちゃんに服を買ってくれないのですか。確かに。もうちょっとあれだ。約束したでしょ。ナルトのお父さんに。そうなの？ナルトあんまり知らない。死ぬ前にナルトのお父さんがヒルセンに頼まれました。どうか私の息子を、育ってください。守ってください。で、ヒルセンが言った。もちろんです。絶対やります。その時は、ナルトが無視しました。ヒルセン、その後に。無視。
ソガキが君が何があっても分かって私が知らないタイトでした。知らない。ほんま。後ろ。ダメだ。ダメだ。ダメだ。なんか。きついさん。はい。ダメだ、何か持たせよ。何かとは何持たせようかちょっと待って。ちょっと待つ。はい、戻りました。はい、おかえりなさい。おどんな色だっけな。これいけるところといけないところがある。持っているものも小学的、違う、国民的小学生が持ってるやつ。そう。大事だよね。これがないと始まらないから。こんな色だったっけ？わかんないな、色が。すごい。だよね。さすがきついさん。なぜ
なぜだろう。なぜだろう。なぜだろう。いける。ちょっとずつ乗ってこう。なに。みんな何書いてるんだろうな。まあ、シットポストで書いてみました。あ、しまった。濃すぎた。パイナップルさんがまだいたのですか？パイナップルさんがまだいたのですか？ここに。パイナップルさん？そう。いつ？前？いたのですか今に。パイナップルさん、もう行っちゃったのですか？それともまだ参加しましたのですか？どうなんだろう。ボイスチャンネルにいらっしゃる気がするけど。どうなんだろう。いらっしゃる？どうかな。I'm still here. まだいる。よかった。ナイス。Very nice。結局こうなる。もういいや、ガサガサでいいや。もう味を出していこう、味を。と火の中、水の中、草の中、森の中、土の中、雲の中、のこのスカートの中、なかなか大変だけど、必ずゲットだぜ。でも、ゲットだぜ、いえ。さっきの色塗るの忘れたな。そうですか。忘れちゃった。割とね、難しいんで。色を出すの。僕はまだ全然できないね、色イラスト。色ね、難しいんだよ。
保証はどこにもないけど、I have to go back to work. Oh no, oh no, ザックさん。もうすぐ寝なきゃ。でもフリーラストは書き終わったよ。ありがとう、サンキューベリーマッチ。後で。またね。また見るよ。Goodbye. Goodbye. I hope you have a sweet dreams, パイナップルさん。後で見るね。ありがとう。ザックさんも仕事頑張ってね。ワーキング、ファイト。そうね、偉いです。お仕事の途中で来てくれた。優しい人ですね、ザックさん。ザックさんね。どうしようかな。何について？何について？いや、どうやってこの後表現していこうかなっていうね。どうしようかな。ここはだいたい終わりましたね。はい、誰？カオスさんじゃない？カオスさんじゃない？ああ、カオスさんですね。フィニッシュ？エブリワン、フィニッシュ？もう僕は適当なことは書いてしまいましたからね。早いな。早いってみんな。ハロー、ひとりぼっち。
ちなの？一人ぼっちなの？一人ぼっちなんかじゃないですよ、ひつい様。うん。一人ぼっちじゃないよ。Everyone with everyone. I'm drawing now. これじゃない。This is sad ですわ。This is sad ですわ。あれ YouTube の方のコメントでね。Are you okay? ちょっと待って。何捕まえようか。よし。よし。早いよ。早いよ。早いよ。僕の絵がダサいからね、早いが決まってるわ。ダサくないよ。すごいよ、いつも。うん。大丈夫。大丈夫。大丈夫。いや。何があったっけ、つい様。いや。終わっちゃったの？だいたい終わったのですね。早い。いついさんはもうちょっと。カオスさんは日本語はわからないですね。カオスさん、how, you're still in the middle of your drawing? Kitsui-san, what want to? Oh, you finished? Yes. Oh, you finished already. Thank you, man. もう終わったそうです。私待ちだよ。まあ、ひついさんが細かい天才ですからね。細かい天才ひついなので。細かい天才羊謎。そんなに細かくないつもりなんだけどな。どうしようかな。まあ、こんなにかわいいひついなのに、どうして買ってくれないの？どうして買ってくれないの？間違えた。
ちょっと可愛くしたいんだけどね、本当は。おお。頼もしいね。頼もしい。何ああ、これは、なんでもないですよ。あどうしたのまだ時間あるよ。いや、いや、別に、なんでもない。なんでもない。ただ、パイナップルの力の前には、僕は、無力ですね。半端ないやつですからね。ネタバレとか。もしかしてパイナップルさんが書いたものネタバレなのかな。そう、見てないでよ。そう、最後まで見てないで。最後どうせ見せるから。そう、サプライズ。どうしようかな。これは。もうやだ。すん。いや、なんでもない。もう大丈夫です。また何かいた？いや。また何かいたに違いない。
ひついさんの天才綺麗歌声どこにいたんだ？どこいたんだ？ないよ。ないよ。消えました。消えましたわ。もういいか。これで。よし。ほんと？もうすぐ終わります。おお、さすがひつい様。パチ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 。終わりにします。もう終わりにします。時間をかけすぎなので。いや、ただ、39分ですね。ね。40分です。40分だって。よし。オッケー。さすがに。お疲れ様です。あれでも、一人。3人。あ、見に来てくれた。よし。何？いや、何書いたんだろうなーって思って。よし。どうだろじゃあ見ていきましょう。私は、これを書きます。もふもふ水分補給、まるちゃんありがとう。う？どれ？どれ？おー、やっぱりね、さすがひつぎさん、天才すぎるのです。ありがとうね。何が？いや、だって江戸川も書いたでしょ。江戸川。そうだね。ナイス。天才次。サンキューベリーマッチ。やっぱり細かいね。それに、生きている色が僕は全然できない。色ね。なかなか難しいよね。影とかね、シャドウとか。そうですよ。さすがひつぎ様半端ない。初めて書いたわ。初めて書いたわ。うまいですわ、うまい。ありがとう。じゃあ、ネクスト。カオスさん何書いたんだろう。どれ？どれ？おー、それはいいですね。ナイスナイスカー。ナイスベリー。いい車です。68年代の車？いや、それはモデルだね。モデル。もう確かに、そう。翡翠さんが言ってたように、チャージャーだね。とてもいい車です。うまい。色のりすごい。
Nice drawing. Nice drawing. Very nice だよ、very nice カウスさん。うまい。Thank you. じゃあ、ファイナフォーさんの出るのかなこれ。終わったネタバレって言ってたやつ。まあ、どれどれ見てみよう。見てみない。なんてダイナソー。ダイナソー。ダイナソー羊何コンシャオ。なんて僕にも読めない。コンサイユフォト。何それまあ、とにかくすごいです。すごいさすがパイナップル。今度聞いてみよう。これどういう意味って。ああ、ちゃんと天才すぎる。毛玉も乗ってるわ。おお、確かに。おお、細かいね。細かいね。ナイスだよ。ナイスドローイング。ナイスドロー。よし。ネクスト。スティーブさん。あれ書いてくれたのかな。ない。いや、書いた、確かに書いたですよ。羊さん、よく見てください。透明人間です。透明人間。タイミングが悪かったかな。私の目が。まあね。じゃあ、江戸川行きましょう。何書いたの？さあね。すごい書いてる。いや、羊さんにダメな。毛玉。強そうだよ。何これ、これで同人誌書くの？いやー、どうだろう。ちょっと大変そうだからね。ミミズ埼玉になってるんだけど。確かにね。終わった時が気づいてしまいました。これは埼玉の顔ですね。私、もののけ姫みたいになってる。そうね。細かいでした。すごいよ。ありがとう。ストーリーがすごい。ありがとう。多分ね。後ろにいるし、ミッキーマウス。ミッキーマウス。ザックさんはかけたのかな？見てみよう。なるほどね。アメリカンだ。アメリカンだね。アメリカンテイスト。イラストレーション。すごいな。仕事中にこれそうですね。僕、今夜、夢の中に出てくるぐらいの凄さです。この右側の顔好きだな。あーって言って。そうね。さすがザックさん。さすがザックさんで面白い。よし。いや、待って。カウスさんが保存してないのです。戻ってください、そこに。はい。カウスさんに。はい。もう保存したはずです。ありがとうございます。羊さんの絵にも戻ってください。それも。江戸川さん保存したい。
江戸川さん戻れないのこれ。もう僕の絵がもう保存した数です。ありがとうございます。パイナポーさんはパイナポーさんの OK？ パイナップル保存した。まあ、シャドに送れたからね。僕の絵にも戻ってください。はい。はい。全部は保存したのです。ザクさんも。まあ、いいだろう。保存します。いいだろうパチパチ、ありがとうございます。パソコンの中に入れるにはちょっと怖いんだからね。怖いけど、まあ、いいんじゃないでしょうか。いいんじゃないでしょうか。そう、すごいね。すごすぎるのです。たくさん書きました。今日書いたやつ見せたいな、せっかくだから。誰？今日来てくれた方。あれ、どこに？後であれか。後でまとめてあれなのかな。イラストのとこに貼ってくれるのかな。まあ僕は描いたからイラストを探します。はい。ちょっと待ってね。もしご興味が、ちょっと待ってね。ここじゃないな。ご興味があれば、今までガーティックフォンで描いたイラストはこちらにまとまっておりますので、皆さん見てみてくださいねと。さすがひつぎ様。もし可能であれば自己紹介通していただけると嬉しいです。上の方に最初に見てねっていうのがあるので。そうなんですよ。すごい。グローバルなんです。私のチャンネル、なぜかグローバルなんです。江戸川さんはメキシコ人。カオスさんはアメリカ人。パイナポーさんはカナダの方。スティーブさんはどこの人？スティーブさん。多分アメリカに住んでいる、どこラテンの方ですね。スティーブさん、ザックさんもアメリカの人。そうなんだ。すごくアメリカの人です。いやー、久しぶりにやるとやっぱり面白いね。いろいろできて。そうですね。ありがとうございます。ありがとうございます。3人になっちゃった。そうね。今日はちょっと問題があったから、スマホから話しています。だから僕の声がちょっと変に聞こえたかな。いや、そんなことないよ。全然。まあ、とにかく最初には参加できませんでしたから、すみませんね。僕、インターネットのせいでした。大丈夫。分かってた。ありがとう。明日何かします。明日何かします。多分別のサービスを探しますね。もうインターネット。これ以上は続けられない。そう。ありがとうね。楽しかったです。よし。こちらこそ楽しいでした。今日はちょっと早いけど、これで終わりにしておきますか？ひついさん次第ですね。まあ、
早く始めたからね。そうだね。いつもより1時間ぐらい早く始めたから、いつもだとだいたいこんな感じで、ね。だいたい、そうね。終わりの時間でね、これぐらいで。まあ、そうですね。なんとなくそうですね。うん。メキシコもアメリカもきっと遅い時間だろうし。ザックさんはカナダにもね。夜働いているのか。確かにね。すごい。すごい。まるちゃん。じゃあ、終わりにしましょうか。今日のところは。また今度にしましょうね、これ。すごく楽しいでした。今度はあれをやりたいね。なんだっけ。マジカルドラウですか？それ。みんなで一緒に書くやつ。いいよ。うん。そうね。すごく楽しそうです。楽しみにします。なんならもう明日、左側に出してみんなで書いてるところで私は作業をしてるでもいいけどね。おお。明日までインターネットがちょっと良くなると願います。だからやってみます。やってみる？今日はできました。そうです。今日はできましたから多分できますね。このインターネットの速さでも。じゃあいいか。よし。はい。ということで、では皆様、ボイスチャンネルから、脱出。ありがとうございます。またね。はい、ありがとう。Thank you very much. またね。Goodbye. よし。はい。ということで皆様、ご参加いただきありがとうございました。よいしょ。また明日、何かしら、やっていきたいと思いますので、ぜひ遊びに来ていただけますと、ありがとうございます。違う。嬉しいです。多分、作業配信になるかな。作業雑談配信になるかと思いますので、ぜひね、遊びに来てくださいね。はい。お寿司ありがとうございます。早速使っていただいてね。ということで、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぽめ、コスモス。ということで、またね。バイバーイ。